ある日、ジャングルの奥深くに住むジラフくんという大きなジラフがいました。ジラフくんはみんなに見られることが大好きで、高い木の上からジャングルを見下ろしていました。ある日、ジラフくんは小さな動物たちに、みんな、僕には秘密があるんだよ、と教えました。動物たちは興奮して本当に、何だろうと聞きました。ジラフくんは耳打ちで秘密を教えてくれました。それは、満月の夜に、木の陰に隠れてジャングルの星を数えるとお願いが叶うんだよという不思議な秘密でした。動物たちはワクワクして次の満月の夜にジラフくんと一緒に星を数えました。すると不思議なことが起こりました。星が光り輝く中で動物たちの願いが叶っていくのです。その秘密を知ったことでジラフくんと動物たちはより一層仲良しになり、ジャングルの中で幸せな日々を過ごしました。